裏世界ラボ。寒い、腹が減った。俺の名前は池田はじめ、路上生活者だ。もともとは在宅で35年ほど英気を養っていたのだが、親父が死に母親も倒れて死ぬと、俺は住む家を失ってしまった。というのも、持ち家だと思っていた家が実は賃貸で、大家に追い出されたのだ。親が死んだら家を売って暮らせばいいと思ってたのに、ふざけんなよ。将来設計台無しじゃねえか。金残して行けよクソが。怒鳴ってみても親はすでにどこかの墓の中、俺は墓の場所すら知らない。そこから約1ヶ月俺は路上でゴミを漁る生活をしていた。と言ってもそうそう食べ物は道端に落ちていない。コンビニの廃棄や居酒屋の生ゴミなども狙ったが、しかし収集に来ました。どうも、この袋をお願いします。どこも収集業者に回収を依頼しているらしく、食材は手に入らなかった。そこで家庭ゴミを狙うことにした。家庭ゴミはカビの生えたパンや古くなった果物、食べかけの菓子類などがあり、今日は結構いいの出てるぞ。そこそこ食いつないでいけたが、鍵がかけられてる。なんでだよ。俺が袋を破ったりぶちまけて中身を漁っているのを不快に思ったのか、近場のゴミ置き場は鍵をかけられるようになってしまった。鍵なんてつけやがって、ゴミくらい黙って片付けろよ。俺は鍵のないゴミ置き場を探したが、この辺りの自治体はみんな鍵をかけるようになったらしく、どれだけ歩き回っても漁れそうなゴミ捨て場はなかった。寒い、腹が減った。季節は春、昼は良かったが夜は寒くて眠れない。飯をろくに食えなくなってからはあっという間に俺は衰弱した。テレビじゃホームレス向けの炊き出しをやってるとこもあるって言ってたのに、やっぱりそういうのは都会じゃないとやってないのか。これだから地方都市はダメなんだ。なんでうちの親はこんな田舎に住んでたんだよ。このまま路上にいたら死ぬしかない。どこかに助けを求めて生活保護をもらえばいいのだろうが。生活保護ってどうやってもらうんだ？どこでもらうんだ？俺はそれが全くわからなかった。かといって誰かに聞く勇気もない。とはいえ、もうこの生活は限界だった。とにかく役場みたいなとこに行こう。税金払ってるんだから国が助けてくれるよな。そう思って俺は市役所に行くことにした。でも市役所なんてどこにあるんだよ。歩き回ってればそのうち見つかるか？とむやみに歩き回っていたところ、これ地図か。俺は駅の近くに地図があることに気づいた。なんだよ、よく見れば結構いろんなところに地図があんじゃん。街中って便利にできてんだな。そこでようやく俺は市役所の場所を知った。はあ、やっと着いた。でもここで誰に聞けばいいんだ。あそこのおっさんにでも聞いてみるか。でもあのおっさん、どっかで見覚えがあるな。梅山課長、息子さんがいらしてますよ。梅山？この辺りじゃあんま聞かない名字だ。小学校の時の同級生にはいたけど。父さん、携帯持ってきたよ。え？あの息子、俺の知ってる梅山にそっくり。ってことは、もしかして。助かった。悪かったな、テスト休みに。いいけどさ、忘れんなよ。今夜から出張だろ。あいつ、梅山か。嘘だろ、俺の同級生がもうあんなおっさんなの。もうあんなでっかい子供がいるの、おかしいだろ。時の流れが狂ってる。あの、どうかなさいましたか？今日はどのようなご用件でしょう。あちらが受付ですので、お話を伺いますね。梅山課長、お願いします。俺はそのまま逃げ帰った。小学校の時の同級生に生活保護の相談はとてもできなかった。課長、あいつ課長なのか。それに息子がいるってことは結婚してるんだよな。梅山なんて小学校の時俺が消しゴム取ったら泣いてたのに。そんな底辺野郎が結婚して公務員やってて、俺はふざけんなこんな理不尽なのおかしいだろ。そしてその場でうずくまって俺は一晩泣いた。その翌朝、すみません、
ちょっとお話伺ってもいいですか？ええ。もし違ってたら本当に申し訳ないんですけど、お住まいに困っておられませんか？よかったら温かいご飯と寝るところを提供できますよ。その男は福祉事務所の職員だった。この数日公園にホームレスらしき男がいると聞いて様子を見に来たらしい。ご両親亡くなられたんですか？それじゃあ大変でしたね。今は完全にホームレスということでよろしいですか？いや、ホームレスですけど、今まで運が悪かっただけで俺はちゃんと働けるんで、働けば結果は出せますから。就労意欲があるようで実によろしい。でもまずは住まいを手配しましょう。そして俺は無料定額宿泊所に入れることになった。無料定額宿泊所とは、無料かあるいは定額で寝泊まりができる施設で、全国に500箇所以上あるらしい。場所によって条件が違うようだが、俺に紹介されたところは1ヶ月食事付きで宿泊でき、その間に就職をするようにとのことだった。まあ生活保護を申請した方が楽だと思うけどね。保護が通ったら家賃と食費をそこから払ってもらうよ。生活保護ってそんな簡単にもらえるんですか？そりゃ条件があるよ。財産や負債がないとか、生活費が厚労省の基準よりずっと低いとか。でもあなたの場合は全部クリアしてそうだし大丈夫だよ。はあ、なんだよそれ、バカにしてんのか？俺が貧乏なのは環境のせいだっての。ムカついたが、ここで議論をしても仕方ない。俺はとりあえず無料定額宿泊所に向かったが、なんだこれ、狭い、くさい。そこは部屋とも呼べないくらい狭くて汚い場所だった。大きな部屋をベニヤ板で区切り、そこで寝起きしろということらしいが、なんでこんなしょんべんくせんだよ。その理由はすぐにわかった。隣のじいさん漏らしてる。そこは高齢者たちが数多くいて、認知症の年寄りも珍しくなかった。そういう年寄りがたびたび漏らしてしまうのだ。嘘だろ、最悪だ。とっとと仕事を見つけてここを出よう。そう思った。非常に貧しい食事ではあったが、3食出たし、屋根のあるところで眠れる。俺の体調は次第に回復していった。そして俺はハローワークで仕事を探すことにしたのだが、はあ？日給6000円？やってられっかよ。ろくな仕事が見つからなかった。肉体労働は絶対ブラック。サービス業もブラック。介護なんて冗談じゃない。やっぱ俺は会社でバリバリ働くのが似合うよな。総合職ってやつか。そして思いつくままに申し込んでみようとしたが、ちょっと条件が合わないですね。とハローワークの職員に断られ、かろうじて申し込めても連敗続きだった。経歴に穴があるのがまずいのか？バイトでもしてればよかったってのかよ。フリーターなんて出えへんじゃねえか。腹が立って仕方がなかったが、どうしようもない。最悪は生活保護しかないのだが、その場合格下だと思っていた梅山に俺が生活保護を申請したと知られるかもしれない。それだけはプライドが許さなかった。それに、うわ、またやってるよ。俺がいた宿泊所はほとんど全員が生活保護を受けていて、支給日にはバスで生活保護費を受け取りに行く。そしてその場で宿泊代と食費、光熱費などを徴収され、それぞれの手元にはわずかな金額しか残らないようだった。そんな生活だから誰も彼もこの劣悪な生活から抜け出すことができない。認知症の年寄りも事実上放置なので、同じ宿泊者の連中が世話をしていた。これって貧困ビジネスってやつじゃねえの？俺も生活保護もらい出したらここから抜け出せなくされちまう。でもどうすりゃいいんだ？就職先は決まらないし、生活保護も申請したくないとなると、女に食わせてもらえばいいんじゃねえ？そうだよ、その手があった。女は頭が悪いからすぐホストやバンドマンに貢ぎ癖があるんだ。俺は養われ慣れてるし、甘え上手だからすぐに俺を養いたい女が見つかるぞ。そこで俺は女に目星をつけた。この無料宿泊所の食堂で働く佐藤という女だ。30を過ぎているようで、ぶっちゃけ俺の好みからは完全に外れるのだが、逆にそこが狙い目かもしれないと割り切った。佐藤さん。あ、はい。お昼ご飯はまだですよ。じゃなくて、佐藤さん独身でしょ？え？まあ、そうですけど。
その年で独身なんて恥ずかしいでしょう。よかったら結婚してあげますよ。まあちゃんと働いて俺を養ってくれたらですけど。俺の予想ではこの後。本当ですか？私結婚したくて仕方がなかったんです。ありがとうございます。一生養いますね。となるはずだったが。はあ？拒否られた。それでもめげずに何度も話しかけたりボディタッチを繰り返していると宿泊所を追い出されてしまった。くそ、なんでだよ。何がいけないんだよ。無料宿泊所にいたのは3週間。その間にどうにか季節は暖かくなり投資は免れそうだが、日雇いの仕事でも探すか。ああ、でもすげえ嫌だ。俺の人生はこの後どうなっていくんだろう。ご視聴ありがとうございました。裏世界ラボではハイクオリティな際どい漫画を毎日投稿するので、チャンネル登録よろしくお願いします。暇つぶしがてらにコメントを残していってください。みんなで盛り上がりましょう。